最近 QYLD に投資するか悩んでます。こんにちは、アラサー夫婦です。今回は高配当株投資、投資戦略と売買タイミングというテーマでお伝えしていきます。今回は藤本はじめさんの高配当連続増配株投資の教科書という書籍をご紹介していきます。実はこちら2本立てになっておりまして、今回は後編になります。こちらの本は教科書と題されているように、これ1冊読めば高配当株でチェックしなければいけないポイントや投資戦略がしっかり理解できます。動画の中では具体的な銘柄も出しながらご紹介していきますので、今後高配当の個別株を自分でポートフォリオを組んで運用していきたい方には非常に参考になると思います。ぜひ最後までご視聴ください。では初めに前回のおさらいをですね、簡単にしておきます。で、前回は高配当株連続増配株選びの基本というテーマでご紹介しました。ポイントは4つです。1つ目は売上と利益が伸びているか、2つ目財務の健全性、特に自己資本比率を見ていきましょう。そして企業規模、時価総額ですね、こちらも大きい方がいいでしょうということです。3つ目割安度を見るということですね。株価指標として PER や PBR、ROE、この3つの指標を見ることで現在の株価が割安なのかを見ることができます。最後4つ目はフリーキャッシュフローがプラスになっているかをチェックしていきましょうということでした。詳しい内容を知りたい方は前編の動画もぜひチェックしてみてください。では今回の本題に移っていきましょう。まずタイプ別の投資戦略について大きく3つご紹介していきたいと思います。まず投資戦略の1つ目は長期連続増配株で着実に資産を増やすという方法ですね。簡単に言うと、何年もずっと増配をし続けている株式に投資をしていきましょうということですね。ではなぜこの連続増配株がいいのかというと、この連続増配株っていうのは基本的に業績もしっかり右肩上がりで、なおかつそれに伴い利益も上がっていると。そして利益が上がっているから、その分配当金も増配し続けることができるというような株式なんですよね。なのでこの3つが上がることによって株価も連動して上がっていきますよね。なので値上がり益と配当金両方得られるような運用方法になります。さらに連続増配をしていくので、購入した時点よりも利回りがどんどん上がっていくんですね。購入した時点では利回りが 3% だったとしても、10年、20年と保有し連続増配し続けることで利回りが 5%、10% になっている可能性もあります。この連続増配企業で紹介されていたのがこちら、 USS という企業ですね。こちらは22年連続増配中の企業です。配当利回りは約 3% です。こちらの会社は中古車オークションの会場運営をしている企業になります。左側のグラフで売上や営業利益等を載せておりますが、もう業績、財務ともに優秀なんですよね。売上も基本的に右肩上がりになっていますし、一株当たりの利益、EPS も右肩上がりと順調に増えてますよね。それに伴いしっかり配当金も増配しているということで、まさに理想の連続増配企業ですよね。こういった株式に投資をして着実に資産を増やしていきましょう。続いて投資戦略の2つ目は大型株で安定して配当を受け取るという方法ですね。大型株というのは基本的に株価の値動きが安定していて、落ち着いて保有しやすいんですね。大型株の中でも業績、財務が安定していて、株価も緩やかに上昇しているものが望ましいというふうに言われております。書籍の中で紹介されていたのがこちら、アマダホールディングスですね。こちらちなみに私も保有している銘柄ですね。こちらは金属加工機器のメーカーになります。時価総額は現在約4700億円です。かなり大企業ですよね。株主還元にも積極的で、自社株買いもですね、これまでに実施されてます。で、配当成功を 50% を目安にこう増配をしている企業ですね。ただ左側のデータの2020年のデータは予測値になっていて、実際ですね、2020年の売上高はマイナス 21% になってしまって、減配を発表しておりました。なのでここだけご注意ください。ただこれまで2019年までの推移見ているとですね、まあ、基本的に右肩上がりに売上も上がっていますし、 EPS も上がっていますよね。どうしてもメーカーはですね、景気の影響を受けてしまうので、今回減配はしてしまったんですけど、今後ですね、また景気が戻れば、まあ、売上も戻って、それに伴って、まあ、配当もですね、またしっかり増配してくれるんじゃないかと期待しております。続いて投資戦略の3つ目は成長期待の高い連続増配株に投資をするということですね。
これはどういった投資かっていうと、先ほどの2つ目とは大きく異なってですね、先ほどは大型株に投資をしていきましょうということだったんですけど、こちらは小型の成長株に投資をしていきましょうということなんですね。この投資戦略の最大のメリットは、成功すれば大きな値上がり益と配当を得られるということなんですね。大型株であれば株価が10倍20倍に成長する可能性っていうのは限りなく低いと思うんですけど、小型株の場合はうまくいけばそれも得られる可能性があるということなんですね。で、それに伴って配当金を出し始めている企業であれば、配当金もどんどん増配が期待されるということです。書籍で紹介されていたのはヒノキアグループですね。こちら私も保有してます。また保有しているんかいってなりますが、こちらのヒノキアグループは注文住宅やリフォーム、分譲住宅の販売をしている企業ですね。こちらは2007年に名古屋証券第2部に上場をしております。で、2018年に東証一部上場をしているんですね。で、この上場した時の株価っていうのは154円だったんですよね。で、そこからですね、現在は2000円前後を推移しているので、かなり株価上がってますよね。もう10倍以上になってます。そしてこの上場時から保有していればですね、なんと利回りが 57% になっているっていうことなんですね。驚異的な利回りですよね。業績を見ても売上しっかり右肩上がりになっていますね。で、EPS もですね、まあ、2009年から2013年まではもう急上昇してますよね。こういった銘柄にできるだけ早く投資して、まあ、その恩恵を受け取っていくのが、この投資戦略の3つ目になります。ここでプチまとめをしていきましょう。このタイプ別投資戦略としては3つご紹介しました。連続増配銘柄で着実に資産を増やす方法。大型株で安定して配当を受け取る方法。成長期待の高い連続増配株に投資をしていく方法でした。個人的な感想としては、一つ目と二つ目は割と初心者の方でもやりやすい投資戦略かなと思います。ただ最後の三つ目のですね、成長期待の高い銘柄に投資をしていくっていうのは結構難しいところもあるのかなと思います。実際連続増配の実績とかがあまりなくて、今後ですね、しっかり利益を出し続けられるのかっていうところは見極めるのに結構ですね、難易度は高いのかなというふうに思ったので、まず一つ目二つ目あたりのですね、投資戦略を軸にサテライト的に、まあ、今後伸びるであろう、連続増配するであろう銘柄に投資していくのが、まあ、個人的にはいいのかなと思いました。では最後3つ目ですね。これまでご紹介した連続増配株や高配当株をどういったタイミングで購入したらいいのか、逆にどういった状況になったら売るべきなのか解説していきます。まず買い方ですね。一つ目は押し目をつけた時に買いましょうということですね。押し目っていうのは上昇中に一時的な下落があった場合のことを言うんですね。で、この押し目買いっていうのは押し目の後に買うことを言います。図で表すと下のような形になります。で、直近の高値があってですね、そこからぐーっと下がっていって押し目っていうタイミングができますよね。で、そこからこうぐっとまた上がったタイミング、この上がったところ、少し上がったところで購入するのが押し目買いなんですね。で、なぜ押し目の時に買わないのかっていうと、どこが押し目なのかっていうのはわからないんですよね。この押し目をつけた後に、あ、ここが押し目だったのかっていうのがわかるので、このちょっと上がったところで、まあ、購入していきましょうということですね。で、そこからさらに株価が上がっていった場合、直近の高値も超えてきたと。そういった時には結構株価がもう上昇していく傾向があるので、まあ、この2つ目のところですよね。ここでも購入することもよくありますということで、書籍では解説されていました。で、具体的に株価のチャートを見ると、こういった形ですね。こちら価格コムの、押し目買いの例ということでご紹介されてました。で、まず押し目の一つ目があって、まあ、そこから買いをまず一つすると。で、そこからですね、直近の高値を超えたところで買い1の B というふうに表されてますね。ここでも買っていいでしょうと。で、そこからですね、また株価がですね、ぐーっと下がってきたところで、まあ、また押し目ができましたと。で、押し目買いをしましょうと。で、また直近の高値を超えたところで、まあ、買いをしていってもいいでしょうと。こういったところで、まあ、買うのが、まあ、押し目買いということですね。で、さらに、こういったところで買っていってもいいでしょうということをご紹介しますと、まず二つ目の市場全体が急落した時に買うっていうことですね。直近のコロナショックでも、もう市場全体が急落しましたよね。どの株も下がりましたよね。コロナショックまではいかないでも、この急落する時っていうのが大体年に 1,2 回あるんですよね。まあ、こういったタイミングでこうぐっと買いますのもいいでしょうと。
3つ目は好材料が出た時に買うということですね。例えば企業がですね、新製品を発表しましたとか、特許が認められましたとか、最近エーザイがですね、認知症薬がアメリカで認められたっていうのがありましたよね。もうそれでエーザイの株価かなり上がってましたよね。まあ、こういったように、まあ、好材料が出た時に買うのもいいということですね。ただし、こういった好材料で株価がどの程度上がるかについては、まあ、自分でしっかり判断する必要があるということなんですね。本当にこの材料で今後株価がどんどん上がっていくのかについては、しっかり見極めていく必要があるということです。そして最後4つ目が、人気薄で安値に放置されている時に買うということですね。財務諸表を見てもこれまでの業績や財務が悪いわけではないのに、なぜか割安に放置されている銘柄っていうのもあるんですね。こういった銘柄を見つけたら購入してもいいでしょうと。最後売り時について見ていきましょう。売るタイミングとしては大きくは2つです。1つ目は利益が乗ってきた時ですね。でただし著者が言っているのは、基本的にこの高配当株や連続増配株は売らないでホールドしておきましょうと。ただし好材料がないのに急騰した場合ですね、こういった場合に例えば年間配当の10年分ぐらいの利益がですね、値上がり益として得られた場合には、まあ、そこで売却を一旦してもいいでしょうということですね。まあ、好材料がないので急騰した後にですね、すぐ株価が下がってしまう場合もあるからなんですね。でさらには売上や利益が頭打ちになった時ですね。これまで業績がずっと右肩上がりに売上や利益も伸びていたのに、そこからですね、こう急に伸びなくなったとか、まあ、横ばいからですね、まあ、下降トレンドに変換していった場合とかですね、こういった場合でもし今利益がしっかり乗っている状況であれば、まあ、それを一旦売却して他の銘柄に乗り換えるのも一つの手でしょうというふうに解説されています。続いて二つ目は悪材料が出た時なんですね。こういった時にも売却を検討しましょうと。ただし小幅な悪材料とか一時的にですね、こう損失を出してしまったっていう場合であれば、まあ、売らなくてもいいでしょうと。でどういった時に売るかというと、大きな不正や不祥事が発覚した場合にはもう迷わずに売りましょうと。ですぐ売りましょうということでしたね。ここでご紹介されていたのがレオパレス21ですね。皆さんもご存知かと思います。外壁が正しく施工されていない物件が見つかって、まあ、それで全て調査をしてみると、まあ、補修が必要な物件がまあ多数あることが判明したんですね。まあ、これに伴って、まあ、株価がですね、こうどんどん調査が進むにつれて株価が下落していったっていう例なんですね。こういった法令違反とか、まあ、粉飾決済とか、こういったものがあった場合っていうのは、どんどんですね、情報が明らかになっていくにつれて株価が下落していきますので、まあ、こういったものが出た場合には、もうすぐに売却した方がいいということなんですね。以上、ここまで買うタイミングと売るタイミングについてご紹介してきました。最後にまとめです。今回は高配当連続増配株投資の教科書を2本立てでお送りしてきました。大きく3つのテーマについてご紹介してきました。1つ目は高配当株連続増配株選びの基本についてです。こちらは前編で解説してますので、また気になる方はチェックしてみてください。で今回ご紹介したのはタイプ別投資戦略と買い方売り方についてです。タイプ別投資戦略としては大きく3つ、連続増配銘柄で着実に資産を増やす方法、大型株で安定して配当を得る方法、成長期待の高い連続増配株に投資する方法です。続いて3つ目の買うタイミングと売るタイミングについてもご紹介してきました。基本的には売らないでホールドし続けて配当と値上がり益を受け取っていく方法になります。ではどういった時に売ったらいいのかというと、株価が何の好材料もないのに急騰した場合や不祥事が発覚した場合には売りましょうと。さらに利益が十分乗ってですね、業績や、まあ、利益がちょっと頭打ちになっている状況であれば、まあ、売却して別の銘柄に乗り換えてもいいでしょう。では逆に買うタイミングとしてはどういったところがいいのかというと、まずは押し目買いですね。株価がぐっと下がったタイミングで買いましょうと。でさらには、まあ、暴落時ですね、市場全体が暴落するタイミングが年 1、2回ありますので、そういった時に購入していきましょう。さらには、まあ、株価がですね、今後上がっていくであろう好材料が出たタイミングでもいいと。そして業績や財務も悪くないのに割安で放置されている銘柄は買ってもいいということです。最後にお知らせです。こちら、オックスフォードクラブジャパンさんが発行されている永久に持っておきたい6つの高配当米国株という特別レポートのご案内です。
こちらすでにたくさんの方に本当に読んでいただきありがとうございます。こちらは無料メルマガを登録するだけで6つの銘柄を教えていただけるレポートです。実際に6つの銘柄を教えてもらえるだけではなくて、プロの投資家がどういった視点でこの銘柄を選んでいるのか非常に勉強になるレポートです。まだゲットされていない方は概要欄のリンクから飛んでぜひ無料で読んでみてください。はい、今回は以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。さて、毎回恒例の沖縄トーク行きましょう。こちらの写真ですね、以前にもですね、同じ地域の写真、奥さんバージョンで載せたんですが、今回は私バージョンですね。こちらは沖縄ではなくて、こちらは大阪のハワイと呼ばれている泉南ロングビーチというですね、海になります。泉南っていうとですね、結構大阪の南の方で、ほぼほぼ関空があるところなんですね。実はこの私の左の写真ですね、この橋があって、この橋を渡っていくと奥に関空が見えるんですよね。うっすら見えるんですけど、そんなところにあるですね、大阪のハワイなんですけど、結構ですね、ヤシの木があったりとか、飲食店があったりとか、で、このビーチ見ていただくとですね、結構綺麗なんですよね。で、僕自身大阪の海はですね、正直あんまり泳ぎたくないなぁと思ってたんですけど、実際行ってみると結構なね、透明度で、砂浜もしっかり細かいビーチになっていて、ゴミとかもですね、しっかりなんか清掃されている感じもあってですね、非常に快適でした。で、結構ね、右側に写真載してますけど、こういったなんかね、枠が切り取られたような、こう壁がですね、いっぱい結構あって、ここでなんかね、インスタ系の女子がですね、いっぱい写真撮ってました。で、私も撮ったんですけど、全然インスタ映えしないっていうね、なんか野郎がこう、堂々と仁王立ちして写真撮っちゃってるんですけど、こんなおしゃれなスポットもある泉南ロングビーチですね、ぜひ関西圏の方だったら行きやすいかなと思いますので、ぜひ気になる方はチェックしてみてください。ではまた次回の動画でお会いしましょう。チャンネル登録忘れずにね。バイバーイ。